今日は電車の電車、工事用電車の見学、運転士の乗車、それから自転車や AT カートの乗車などを体験することができます。お客様が安心して安全に電車をご利用していただけますよう、どのような作業をしているかご理解いただける良い機会と思います。さて、電車はどのようにして乗るのかと言いますと、自動車は洗車機が動きますが、電車は自分が動きます。大湯山線の電車は1路の長さ18メートルです。3両編成などで15メートルに洗車機が動くと時間がかかり、洗車場も大変大きくなってしまうからです。ねえ、いいと思うんで、大湯山線のつり革は全部で1526個ありますが、その中に一つだけあるハートのつり革、女子高校生の間では2人一緒に掴んだ男女は永遠に結ばれるという都市伝説もあります。ぜひ見つけて幸せを掴んでください。大湯山線を走ってる電車は6日に一度工場に帰ってきて、悪いところがないか検査をして、そして6日から10日に一度洗車をします。もちろん車内の窓や手すり、つり革、座席から床まで全てを掃除します。私たちの仕事は長らかに一旦距離を走った電車の検査、注意をすることです。また指定した場合は緊急地震速報システムで監視しています。震度3までは平常運転ですが、震度4以上は発泡信号という方法で全部の電車が安全な場所を探して止まります。その後、線路や電柱などの安全が確認できたら運転を再開とします。また工場前では熊本地震の募金活動も行っておりますので、ぜひご協力をお願いいたします。それでは電車をお楽しみください。最後に皆様にお願いがあります。線路の中や線路の近くでは絶対に遊ばないでください。また置き石は重大事故につながりますので、絶対にしないことをお願いいたします。今後とも膝骨鉄道をよろしくお願いいたします。本日は電車体験のご乗車ありがとうございました。降り口は乗車口と同じです。係員がご案内いたします。足元に段差がありますので十分注意してお降りください。本日はご乗車ありがとうございました。